こんにちは。プロジェクト盾のもう中島です。今回のミッションは、ボリューム1から続けているプレート材応用の中の一つとして、プロジェクト盾のプラス祭りプラス年末、この式を解くところにあります。祭りとは、令和4年10月15日、16日に行われた豊橋祭り。遡ること2ヶ月前、今年はコロナも落ち着いてきて、政府も観光規制を部分開放するということで、まだはっきりしていなかったものの、祭りに参加させてもらうことにしました。前期の式とは、プロジェクトハテナの思いに沿いながら、年末近い祭りに参加するには何が良いか、思いつきだけで何一つ形になっているものがありません。とりあえず祭りを盛り上げるためのアイテム、それは金魚すくい。金魚といっても本物ではありません。木で作ったものです。材木屋ならではのいろいろな要素を取り入れて考えてみました。まずこだわりの一つ、木片というのは水に入れた時、表面積の大きな方の面が上を向いてしまうので、魚の形をしたものを浮かべてもみんな横を向いてしまいます。これを背を上に、腹を下に向けて、あたかも本物の魚が水にいるようにすること、これを木片を立たせると今回表現させてもらいます。もう一つ、浮くでもなく沈むでもなくバランスを考える、この2点にこだわってみました。金魚すくい用の材料を集めてみました。まずこちらから下コフタン、島コフタンですね。それからこれはインディアンロール、その隣がアマゾンジャラ、これは日本のミネバリです。このぐらいまでが比重1よりちょっと大きいかな、水に沈むのかなという材料です。これから先は1よりちょっと小さいので水にギリギリで浮きます。ウエンジュ、オバンコウ、これボギーナ、マクロって分かりませんけどボギーナです。その隣はフローリングに使ってあったカリン、そして最後ケヤキ。この辺の材料が比重1前後で、ケヤキは軽いですけど、比重1前後で水に浮いたり沈んだりっていうところです。これが今回やる金魚すくいの材料になります。それでは気取ってみたいと思います。
先ほど取ったノコで引いたものがこれですね。ただいま浮力をつけるためにカットした魚、カットした魚の背びれのところに霧の細かく切ったものを、これを背中に接着剤で貼り付けます。これをこのように貼り付けていきます。釣り用の魚はこのようにビスを打ってこんな感じで浮いてきます。これを塗装します。塗装は液の中にドブ漬けしたもの、これを乾燥します。ここで問題なのは、この手間のかかる魚をいくつ作るか。最初は1000個ぐらい予定していたのですが、糸の子の応援の人ができないということで、一生懸命600個ということになりました。コロナ以前の豊橋祭りの2日間の延べ動員数60万人。その中で私たちのエリア内でのアンケート調査に答えてくれた人が5、600人ぐらいだということを聞いていたので、それを元に作ってみることにしました。ここまで来ればもう首振りにできたようなものです。水に浮かべると、水にちょっと浮かべてみます。これは釣り用に重りのつけた浅田です。こんな感じですか。これはアマゾンジャラ。黒炭。当日必要なものを用意します。まず金だらい、金魚すくい用は亜鉛引きの鉄のたらい、金魚釣り用はアルミのたらい。金魚すくい用のポイ、プラスチック部分は100均で2個100円、紙はティッシュペーパー、少し小さめのサイズの197ミリ ×184 ミリの2枚重ねを1枚にして四つ切り。金魚釣り用の竿と磁石。赤い羽
共同募金箱、アルコール消毒液、ルール表に注意書き書、材料説明表、そして最も重要な看板、これで準備 OK。 祭り当日、天気は晴れ、素晴らしい人で、当コーナーのお客様の切れ目なく、数多くの人に参加していただきました。参加者は年齢3歳から小学低学年ぐらいの平均5、6歳、ほとんど家族連れ、じいちゃんばあちゃんのいる子もいました。とにかく子供が魚が取れた時に喜ぶ姿がこんなに素晴らしいものかと改めて感動しました。苦労して釣り上げた時、飛び上がって喜ぶ小さな子のそのお父さんも一緒になって飛び上がっていました。きっといい大人に成長するのではないかと思います。とにかくこのイベントで素晴らしい体験をさせていただきましたことに皆様に感謝したいと思います。ちなみにこの売上はすべて赤い羽共同募金に寄付させていただきました。赤い羽事務局ではこのお金は子供たちのための事業に使わせていただくとのことでした。ありがとうございました。参加費はほとんどが100円なので、売上金から考えると参加者は600人以上、それの家族を入れると平均3人から4人、そうすると当コーナーに2000人以上の人に楽しんでもらったことになります。お札を入れていただいた方もいました。どうもありがとうございました。